い、どうも、Bレジェンド柿谷です。本日はですね、Bレジェンドキッチンやってみたいと思います。キッチンということではないんですが、まずご用意するもの、その1、皆さんのお好きな Bレジェンドプロテイン、そしてその次、用意するもの、その2、200cc のお水、そして用意するもの、その3、あ、氷氷って言ったらスタッフこんな感じで、ほら見て、もうなんかこれごと用意してくれて、もうザ氷ですよね。ということで、何をするかというと、まあ、キッチンなんでね、もう全くそんなあれじゃないんだけど、よくね、お客さんからよく聞いてたんですよ。実はね、シェイクするときに氷を入れてシェイクすると超うまいとっていうのを聞いてたので、一回ね、やったことないんですよ。で、あんまりね、僕冷たいお水じゃなくて、大体常温のお水でシェイクしてるので、それでもいつも美味しいんだけど、たまにね、冷水とかでシェイクするとめちゃくちゃうまいですよね。これがね、なんかね、時々そのね、冷水で飲むんですけど、感動するんですよね。まあいいや。ということで、早速やってみましょう。どれほど美味しいかっていうのね。で、やっぱり何がいいかな、味は何にしようかなと思ったんですけれども、まあなんとなく波動拳にしてみました。ということで、いつも通りスプーン4杯をまず入れてですね、そして氷何個入れたらいいかな、3個ぐらい、ちょっと待って、これ氷出せんのかな、ちょっと待ってね、はい、いける、まさかの収録で出せないというハプニング、もうちょっとやめてくれよと思ったけど、よし、3個ぐらいかな、4個はやりすぎ、これちょっと待ってね、ちょっと待って、1個、2個、これもう落ちたけどいいよね、これぐらいのサイズ、4個入れようか、ちっちゃいから、意外と、よし、じゃあ行きましょう。いつも通り、これローリングシェイクいるのかな、いらないか、まあいいや。おお、ポコポコ言ってる、ポコポコ言ってるよ。これどれぐらい振ればいいのかな、結構激しくシェイクする方がやっぱり氷がこうなって美味しいんだろうね、まあ、どういうことか分かんないけど、できました。泡立ちはちょっと普段より泡立ちちょっと多いかな、やなんか、はい、ちょっととりあえず飲んでみます。うん、なんかまあ溶けは普通に溶けてる。いただきます。ちょっと全部飲まないで、ちょっと一部飲んでみるね。うん、氷が砕けてて、これ多分もっと氷入れてもいけそうだし、もっと入れた方が美味しいんじゃないかな。3個、よし、これで氷何個入れた、4個の3個の7個、これだいぶちっちゃいからね。お、いいね、このボコボコ言ってるのいいね、超泡だっただろうね、だろうね、みんな思ったよね、そら、うー、見て、超泡だったんだけど、いやでもこれ多分ね、美味しいと思うよ、これ。うん、急に冷たくなった、うわ、急に冷たくなって超美味しい。これ多分ね、一般的な家庭にあるサイズだと比べると一回り以上ちっちゃいから、氷がこの7個も入れたらシェイカー入んないかもしれないけど、3つぐらいとかいいんじゃないかな、大きいサイズだったら。すっげえ超うまいんだけど、こんな感じでちっちゃくなって3つ残ってるけど、ああやってシェイクするだけで冷たくなってんのが、だから氷が溶けてるとか割れてるんだろうね。ああ、うまい。普段の、そうだな、波動拳が5だとしたら、アイス入れると8ぐらいになるかな。うまい、おすすめです、皆さん。氷入れるだけです。やっぱ外では当然氷ないだろうから難しいけど、自宅だったらもう常温のお水入れて、氷ポロポロンと入れて、でも多分味若干薄まるかもしれないけど、でも美味しかった。うん、いい。はい、ということで、Bレジェンドに氷入れてみたらうまかったよ編ですじゃないか、さっきBレジェンドキッチンとか言ったら全然キッチンじゃないよね。はい、ということで、ぜひ皆さんやってみてください、美味しいんでね。で、まあ今回は僕波動拳でやりましたけれども、
まあ皆さんいろんなフレーバーでねやってもらえればいいんじゃないかなと思います。僕も家帰ってねペコちゃんか、今ペコちゃん飲んでるのでペコちゃんでやってみたいと思います。はい、ということでおすすめです。はい、ぜひこの暑い夏、氷を入れて飲んでみてはいかがでしょうか。ということで皆さんまたお会いしましょう。さよなら。